皆さんこんにちは。シミカバー研究同好会の成田藤江です。今回はセザンヌパレットコンシーラーハイカバーの前色レビューです。私はこういったパレットタイプのコンシーラーを使うのはほぼ初めてです。このような感じに仕上がりました。それではどうぞ。セザンヌパレットコンシーラーハイカバー、高密着ハイカバー、混ぜても単色でも使える3色入り、左からくすみ、くま、シミのカバーに適したカラー設定、ダブルエンドブラシ付き、広範囲のムラには大きめ、小鼻の脇や目、口角の際などの細かい部分には小さめのブラシを使うのがおすすめ。カラーは2色展開です。眉毛とリップにメイクをして下地を塗った状態です。チャコットラスティングベースモイスト C ピンクのモイストタイプは期間限定発売、 UV カット効果のある下地でカバー力が高いです。四季のホワイトスキンベール、こちらはリニューアル前の旧パッケージです。毛穴の悩みをカバーする新感覚透明ファンデ、これを小鼻周りにだけ塗っておきます。せっかく2色あるので顔を半分に分けてメイクを変えてみようと思います。こちら側の顔はベーシックトーンを塗ります。こちら側の顔はベーシックトーンとライトトーン2種類を塗ります。今回はこの付属のブラシはメインでは使いません。まずこの一番濃い色を塗ります。少し硬いので指でよく練って温めて柔らかくします。このくらいのカバー力です。割とシミが隠れています。指にとって気になるシミにどんどんと塗っていきます。クッションファンデーションのパフを使ってぼかしていきます。いつもは平らなブラシでぼかすのですが、これに関してはこのクッションファンデーションのパフの方が綺麗に伸ばすことができるような気がします。濃いシミの部分は少し薄いグレーになっています。真ん中の少しオレンジがかった色を塗ってみます。濃い色のシミにオレンジ色のコンシーラーを塗ると補色効果なのかシミが目立たなくなるような気がします。パフでぼかします。先ほどよりグレーっぽさがなくなりました。でもまだ少しこの辺りに濃いシミが浮き出てきているので、資生堂のコンシーラーブラシ筒筆を使います。中央のオレンジ色のコンシーラーを筆に取ります。少しなじませて気になる部分に塗ります。この一手間でシミが目立たなくなります。少しまだらになっているところをまたパフで優しくなじませます。このような感じでだいぶシミが目立たなくなりました。こちらの明るい色で少し色の調整をします。こちらもよく練って指についたコンシーラーをブラシに取ってなじませます。優しく触れるぐらいの力でトントンとなじませます。ほくろの部分はコンシーラーブラシでピンポイントでカバーします。ナチュラルにカバーするとこのぐらい透けて見えます。もう少しほくろをカバーしてみます。ベーシックトーンの濃い色を付属のブラシの小さい方を使って塗っていきます。中央のオレンジ色のコンシーラーも重ねます。こちらも小さい方の筆を使って塗っていきます。ピンポイントでかなり厚塗りするとこれぐらいカバーできます。こういったピンポイントのカバーには付属の小さなブラシが便利なようです。ベーシックトーンのみで仕上げたカバーメイクが仕上がりました。コンシーラーを塗っていない方と比べるとこのような見え方です。それでは反対側の顔もカバーメイクしていきます。
先ほどとは順番を変えて、まずこの中央のオレンジがかったコンシーラーを先に塗ります。アンダーカラーのような感じで全体的に塗っていきます。クマの部分にも少し塗ってみます。パフでぼかします。オレンジ色のコンシーラーを塗ってぼかした状態です。次は一番濃い色のコンシーラーを塗ります。パフでなじませます。優しくポンポンとなじませます。次はライトトーンの少しピンクがかったコンシーラーを使います。全体的に少しチークを入れるような感じで塗ってみます。指に余ったコンシーラーを目の下のクマにもうっすらのせておきます。パフでなじませます。この辺が少しグレーなので、もう少しカバーしてみます。ベーシックトーンの中央のオレンジ寄りのコンシーラーブラシに取って少しなじませて、気になるところにピンポイントで置いていきます。ライトトーンのこちらの色を少しだけ付属のブラシに取って手でなじませてから薄く塗ります。この辺りにも少し塗っておきます。先が小さい方のブラシを一番明るいこの白い色少しだけ取って手の甲でなじませて、たるみグマのこのラインにほんの少しだけ塗ります。こういう風に少し余ったコンシーラーを小鼻に塗ります。はい、シミカバーメイクが完成しました。私の年齢は51歳です。肌質は乾燥肌よりの混合肌、皮膚は薄めでキメは細かめ、肌の色は標準よりやや明るめです。離れてみるとこのような見え方です。メイクをしたての状態の時に撮影したかったのですが、突然用事が入ってしまったので撮ることができませんでした。現在メイクが仕上がってからだいたい2時間半が経過した状態です。まずベーシックトーンのみで仕上げたこちら側、大きなシミも綺麗にカバーされています。近づいてよーく見ると完全にカバーされているわけではありませんが、普段使いとしては十分なカバー力だと思います。一方、ベーシックトーンとライトトーンを組み合わせて使ったこちら側は血色感がプラスされて春らしい華やかな印象に仕上がりました。ただアンダーカラーのオレンジ色が少し強かったかもしれません。この辺りオレンジ色がやや浮いている印象があります。クマのカバーについては少し薄く塗りすぎたのか、正直あまり効果を感じられませんでした。コンシーラーでカバーしたこちらの方がほんの少しだけ目元が明るくなったかなという程度の違いです。かなりコンシーラーは薄く塗ったのですが、すでにコンシーラーがシワに溜まり始めています。クマをカバーしていないこちら側も少しシワにコンシーラーが溜まっています。目尻にも少し溜まっています。パフで少し押さえておきます。あまり綺麗になじまないようです。パフよりもコンシーラーブラシの方が良いかもしれません。綺麗になじみました。セザンヌのパレットコンシーラーは前評判では乾燥しやすい、カバー力があまり高くないと聞いていました。ただ実際に使ってみたところ、思っていたよりカバー力はあって、今のところ乾燥も感じていません。このままさらに少し時間を置いて、時間が経った後の状態もチェックしていきたいと思います。
それではまた後ほど。はい、だいたい6時間が経過しました。今日の最高気温は24度、最低気温は15度で、とても過ごしやすい陽気でした。私は今日は室内で1日過ごしていました。時間経過後の肌の状態がこちらです。外が暗くなったので照明をつけています。色の比較が少し分かりにくくなってしまって申し訳ありません。6時間後の肌はつけたての時よりも肌のトーンが少し暗くなったような印象です。全体的に少しメイクが薄くなったように見えます。シミが大きく浮き上がってきている感じはあまりありません。心配していた乾燥もそれほど気になりません。目元の状態もチェックしてみます。ほんの少し目のシワに溜まっています。こちら側もほんの少しコンシーラーが溜まっています。途中コンシーラーブラシで慣らしたのが良かったのかもしれません。今もコンシーラーブラシでぼかしたらコンシーラーのたまりはきれいに解消されました。全体的な印象としては思っていたよりもカバー力が持続しているように感じました。腕に塗ったカラースウォッチです。下は筆でベタ塗り、上はぼかしてあります。ライトトーンはブルーベースで肌色が明るめから標準の方におすすめ。ベーシックトーンはイエローベースで肌色が標準から健康的な方におすすめです。色の比較参考のため、ザ・セムの 1.5 とクレドポーのピンクオークルを塗ってみました。クレドポーのピンクオークルとライトトーンの右端の色が似ているように見えます。近くに塗って比較してみます。並べてみてもよく似ています。リニューアル前の古いタイプのものとも比較してみます。ここから下がリニューアル前のものです。リニューアル前のものの方が油分が多いのか柔らかくツヤがある印象です。色味もだいぶ違います。なお腕の向きを変えると iPhone の特性上色味が大きく変わって見える場合があります。そのため実際の色とは多少異なりますが、全体の雰囲気としてご覧いただければと思います。今回も私の独断と偏見で勝手に採点表を作りました。カバー力はしっかり量を使えば想像以上、扱いやすさは指で温めるなど工夫が必要なのでやや低め、仕上がりは割と自然ですが美しさはやや物足りない印象です。持続力も想像以上にありました。スパはかなり優秀、容量は少なめではありますが試しやすい価格は魅力です。総合53点。ただこれじゃなきゃダメというような決め手に欠けるためお気に入り度は星2つです。乾燥肌寄りの混合肌の私には比較的合っていると感じました。ただし合う合わないには個人差がありますので参考程度にご覧ください。あくまでエンタメとしてお楽しみいただければと思います。セザンヌパレットコンシーラーハイカバーのレビューはいかがだったでしょうか。748円でここまでカバーできるならかなり優秀だと思います。ただしっかりメイクをしたい時や大事な予定が入っている日にはもう少しカバー力や仕上がりの美しさを重視したコンシーラーを使いたいなというのが正直な感想です。プチプラコンシーラーのレビューをもっと見たいという方はいいねボタンを押してください。今後もたくさんのコンシーラーをレビューしていきたいと思っておりますのでチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございました。また次の動画でお会いできることを楽しみにしています。またね。ここからは使い方について少し感じたことをお話しします。あくまで私の推測にはなりますが、カバー力が低い、乾燥を感じるといった口コミは付属のブラシでそのまま塗っていた可能性があるのかなと感じました。このコンシーラーはやや固めのテクスチャーなのでそのままブラシで直接塗ろうとしてもあまりコンシーラーがブラシになじまない感じがします。硬いので量も取れず肌の上でもなじみにくいです。指の熱で温めることによってテクスチャーが柔らかくなります。量もたっぷり取れるし肌なじみも良くなる印象です。普段私はコンシーラーをなじませるのに断面が平らなブラシを愛用していますが、このコンシーラーだとあまり綺麗になじみませんでした。クッションファンデーション用のパフの方が余分なコンシーラーを吸着するのか仕上がりが綺麗な印象でした。ツールをうまく使い分けることがこのコンシーラーをきれいに仕上げるポイントだということです。少し手間はかかりますが仕上がりにしっかり差が出るので
気になる方はぜひ試してみてください。他におすすめの使い方などございましたら、お気軽にコメント欄に書き込んでみてください。ここを皆さんの情報共有の場として掲示板のようにお使いいただけたら嬉しいです。